不明でございますので、現場実況の呼び出しでございます。茨城県議会議員選挙の中、ぜひとも12月の11日には必ず問いかけして投票の方よろしくお願いしたいと思います。ご紹介頂戴いたしました。日立中市県議会議員の海野徹と申します。八田信夫、我々にとりましては自民党委員会の会長でございますけれども、八田議員会長の選挙が今般大変厳しい、そういう声を聞いたものですから、私も知りますけど、今選挙中なんです。選挙中なんですけれども、自民党にとってかけがえのない男なんです。県議会にとってかけがえのない政治家なんです。茨城県にとってどうしても必要な政治家なんです。今年茨城県議会の中で全国一の議会改革として、日本の地方政治の方から高い評価を受けました。それもこれもこの八田議員会長が政調会長としてはもちろんでございますけれども、委員会長として政調会をしっかり取りまとめ指導しているその賜物が、この茨城県が47都道府県の中で一番の改革の指導数を取った次第であります。大変にございますけれども、私らにもあった信夫先生に対する先輩の支援をお願いいたしますけど、ご挨拶いたします。頑張りましょう。ただいまご紹介をいただきました日立県の日立でございます。本日は皆さんお忙しいところ八田候補のご縁に駆けつけましていただきまして誠にありがとうございます。北筑波では八田候補役職一丸となって推薦をしております。この中でやっと八田候補、今まで北筑波に関しましてもこだましいかが令和の感じでもありますし、そういった方で八田候補は毎年のようにこだましいかをあちこちにこう買い求めていただいて、何百万というお金を払って、皆さんに配って PR をしてくださっております。そういった中でこだましいかもかなりこう皆さんに、東京の皆さんの方にも多くと知られるような流れになってきております。本当にこう皆さんこんにちは。本日は本当に寒い中、そして皆様方には何かとお忙しい中を、八田候補の外交委員会にこのようにたくさんご参集をいただきまして本当にありがとうございます。11日必ず当選、圧倒的な票で当選、そして県議会送ってやりましょう。どうか皆さん最後の最後まで頑張っていきましょう。今日は本当にありがとうございました。本当にありがとう。皆さんのご支援のおかげでこうして敵と戦える準備が整ってまいりました。実は私は28年前この地域の花輪勢源坊寺須賀の水利組合から一番最初に推薦を受けまして選挙戦に臨みました。それ以来皆さんにいろんな形で後押しをいただき頑張らせていただくことができました。まさに発祥の地でもあります。その時お約束をいたしましたように、農業者、石材業者、困った時は八田候補が必ず成し遂げる、それは今なお一つも変わっておりません。皆さんこんにちは。こんにちは。本日は越生地区の街頭演説にたくさんの方々にお集まりいただきありがとうございます。皆さんこんにちは。東海村長の山田と申します。なぜ東海村からここに駆けつけているのかということで皆さんも、まあ、不思議に思っているかもしれませんが、私は本当に八田先生には、まあ、お世話になっていまして、まあ、今回選挙になっているのでぜひこれは駆けつけて、まあ、応援したいということで、まあ、ここにこう参加させていただきました。八田先生とは私はもともと県職員でありまして、で今は東海村長やってますが、
まあ、県職員時代からのお付き合いがありまして、まあ、その時はまだ課長になる前でしたんで、まあ、それほどの席ではなかったんですが、私その後あの東海村の方で副村長で、まあ、行ってまして、まあ、その時はまあ県の職員の身分で行ってますから、あのいずれ県に帰ってくるんだろうということで、まあ、白田先生が随分あの面倒を見ていただきまして、まあ、結果的には県に戻らずそのまま東海村長になってしまいましたが、まあ、村長になった後も、まあ、ずっと先生にはお世話になっているところでございます。あの今回、県会議員の選挙ということで、まあ、私は本当に白田先生にはやっぱり地元の、まあ、代表として8期目これ必ず成し遂げていただきたいと強く思っています。あの県の、まあ、いろんな仕事ありますけど、やはり住民の声を伝えられるのは県会議員で白田先生しかいません。でこれは地域の声を伝えるだけじゃなくて、その地域の声を形にできる先生はもう白田先生しかいないんです。これはあのもう7期もやられて、まあ、重鎮ですから、まあ、発言力も増してますし、やっぱり白田先生の力があればこそ、まあ、いろんなことが、解決、課題がいろいろ解決していくと、まあ、私は思っています。私は地元なんで投票権ないんで、もう私は皆さんにお願いすることしかできませんが、この後も、まあ、残り選挙まだ続きますので、一人でも多くの方々に支援の輪を広げていただくこと、そして期日前投票もありますんで、なるべく早く、まあ、投票に行ってもらうようにお一人一人が、お声かけいただければなというふうに思います。本当に最後最後まで皆さんの応援何卒よろしくお願いします。今日どうもありがとうございました。ご視聴の皆様こんにちは。ただいまご紹介いただきました桜川市議会議長を務めております、地元の萩原武史でございます。ここはですね、白田候補の奥様の地元でもありまして、日頃より大変にお世話になっております。市議会を代表しまして、一言ご挨拶申し上げさせていただきます。先日ですね、あの平沢の、高峰見晴らしデッキ、こちらにですね、木製ベンチをがあの今置いてありますけども、こちらもですね、白田信夫候補がですね、茨城県森林林業協会に働きかけをしていただいて、これが5つですね設置してあります。これも白田信夫候補の、この、形にしたというこういった実績でございます。先ほどからお話でございますように、私の嫁さんはここの越生出身であります。皆さんにはいろいろとご心配やらおかけしますけども、恥じないように人に白田のところに嫁に行って、よかったなと言われるように一生懸命頑張ってまいりますので、どうぞよろしくお願いします。私もここで何回かお約束をいたしました。先ほど小崎区長さんが、前区長さんが言っていただきました。この地域もいろんなことで細かなことをやらせていただきました。それをやったのは石塚さんや長堀さんや、すぐ隣の土木に行ってる磯君たちが協力をしてやっていただきました。この長らく30年も困ってた土砂をなんとかしてくれ、これを下田土木事務所の予算の 80% をこの桜川に投じて今大体はやってまいりました。しかし砂場たまるもんで、もう5、6年するともうこの辺の故障もたまってまいりました。これも今からやってまいります。県会選挙は以前のに比べてですね、本当に大事な選挙になっております。私は角部西の白田先生を応援することとして一生懸命やっております。白田先生は県において、自民党の重鎮として、また桜川市の発展のために、大な貢献をして、こんにちは、大塚でございます。先ほどの応援ありがとうございました。本当にあの県会に活躍していただくことは桜川市の元気につながると確信しております。なんとか過疎地域脱出するためにも、どうしても先生のお力をお借りしないともう一度前出られないというふうに確信しています。
何としても白紙決め当選していただいて、元気な桜川市を作るためのお力をお借りしたい、私はそう思っております。もう期日前投票始まってます。ぜひ皆さん期日前投票行っていただいて、なんとか11日には万歳できるようにお願いしたいと思ってます。元気な桜川市できるように頑張りますので、よろしくお願いします。桜川市の会議ご覧にいただいたら丸部長です。私たちは中学でありまして、本当にお仕事なんですけれども、たくさんの皆様にこんなに雨降って天気が悪い中お集まりいただきました。本当にありがとうございます。たくさん先生に相談して進めていったのが、桜川って都市計画っていうのがありまして、どこにでも家が建つわけじゃないんですよ。本当に岩手の街中、真壁の街中とか街中じゃないと自由に家が建てられない。そうすると、いや家建てられないんだったら水道か笠間行こうかって出て行っちゃう人がいます。そういうのをなんとか都市計画で家が建てられるようにしたいんですということで、当時から相談をしていたんですが、結局分かった分かったということで、いろいろアドバイスもいただいたし、相談も聞いていただいて、結局今茨城県で桜川市だけで実現しているんです。これが桜川市だけは、中里でも犬田でも南田でもこの北中村、いろんな場所で家が建つように計画を変えていただきました。これ本当に茨城県で桜川市だけで、勝田先生じゃないか、絶対にこんなことやってくれなかったと。ありがとうございました。大川もなんとかやることができました。家族の道路もなんとかこれから先一歩一歩進めていくような体制ができております。皆さんの一声一声を必ず実現して、この地域が住みやすいような、頑張れるような、そういう地域を作り上げていきたいと思っております。道路を直す、あるいは土砂を直す、これ当たり前であります。この大川の土砂もあと5年もするとまた溜まります。これも着実に進めてまいります。実はこの大川の下まで元岩瀬までやらなければ川が水が流れない、これ当たり前ですよね。でも結構金がかかります。今下田で土木の 80% は全部この桜川に来ております。いろいろお願いをしてここで使っていただいております。これからも今までいろんな方と付き合って、それ一つ一つを大事にしながら協力を言いまして、この地域のために働いてまいりたいと思っております。それには今回の選挙で何が何でも勝ち抜くことが一番であります。せっかく日本一の山桜を歌っております。私も市長に言います。どうせやるなら川を作ってくれ、質を作っていただきました。もう少し若い子供たちと同じように誰もが見てわっ、そういう山桜の里を皆さんを作っていただきたい。どうでしょう皆さん。茨城にはわっというところは一つあります。海浜公園です。ネモフィラ、世界中の人はわっと言います。もう一つこの桜川の平沢にわっ作りましょう。よろしくお願いします。そのためには何が何でも走り進む必要があります。そして私に白田の方にご協力ご支援をお願いを申し上げまして、寒い中でありますがどうぞよろしく